皆さんこんにちは。 ITS マガジンの斉藤幸恵です。今日は日本最大級の製造業の展示会、ものづくりワールド東京2025の会場に来ています。それでは早速一緒に見に行ってみましょう。2025年東京製造展の特別報道はバカロン株式会社の提供でお送りします。バカロン株式会社はプロフェッショナルな映像監視機器のサプライヤーとして映像監視機器及び産業用途向けの専門的なソリューションを提供しています。続いてはこちら八千代産業のブースにお邪魔しております。こちらでは大久保さんにお話を伺ってまいります。大久保さん、今日はよろしくお願いいたします。では簡単に、御社のご紹介をしていただいてもいいですか。はい、弊社八千代産業と申しまして、機械部品の総合商社をさせていただいてます。こちら弊社が日本の総代理店させていただいている CPC さんという台湾のメーカーさんとですね、今回共同出展の方をさせていただいてます。はい、具体的にはどういった製品なんでしょうか。こちらがですね、CPC さんの、小型の6軸のロボットアームになっておりまして、見ていただく通り A4 サイズぐらいの非常にコンパクトなロボットアームになってます。でこちらの特徴がですね、精度が非常に高いというところが特徴になっておりまして、こちらの共同タイプですと繰り返しの1弦目精度がプラマイ10ミクロンと業界の中ではかなり精度が高いロボットになっております。でこちら見ていただく通り、今こちらツールチェンジャーユニットというデモ機になってまして、複数のツールがですね交換して自動で動かすことができるというのが特徴になってます。後ろのパソコンでは何がわかるんですか。こちらがですね CPC スタジオというCPC のソフトウェアのツールになってまして、こちらも CPC の方でオリジナル開発しておりまして、こちらでプログラミングしていただきながらロボットを自在に動かすという形を取らせていただいています。でこちらの方がですね同じく CPC の共同ロボットを、使用しまして、こちら医療関係のお客様ですとかそういったところでのニーズでもですねお使いいただけるようなちょっとデモンストレーションを取らせていただいてます。これは試験管を。そうですね、はい、でこちらのバーコードの方をスキャンしましてトレイに移していくといったところで、具体的な実例としてのご紹介になっております。こちらはですね、バーコードで商品の識別の管理なんかをするときにですね、人手ではなくてこのロボットを使うことによって精進化をするというような目的でのロボットになってます。こういった用途の他にもですね、例えば時計の組み立てですとか非常に精度が求められる部分っていうのを自動化でもこういった CPC のロボットはお使いいただけるような仕様になっております。こちら先ほどの共同ロボットを3台使っているんですけども、今こちらですね筒の中にシャフトを当たらないように抜き差ししているといったデモンストレーションになっています。もう非常にこういったデモンストレーションですと精度がいいというところがお分かりいただけるかなと。でこちらにカメラの方が、設置されておりまして、こちらで確認しながら抜き差しの作業を行うというようなデモですね。うわー、すごいですね。これはうわー、動きも滑らかですよね。ただいまのご紹介で興味を持たれました方はぜひ八千代産業さんにお問い合わせください。また何かご質問などがありましたらコメント欄にご記入いただけましたらご返信いたします。今日はありがとうございました。ありがとうございました。